はい、恵美子君。はい、そろそろ事後の部隊の整理についても情報収集の段階から次の段階に移って備えをしていくことが必要かと考えます。先ほどもお答えにあった心のケアについてなんですけれども、実はびっくりするような話が入っております。今もなお我が子の遺体が木にぶら下がったまま、水の中には自分の家族の遺体が浮いたまま、どうすることもできず回収もできず、ただただそれを見守っている、こういう惨状が今も続いています。その中で一昨日、思春期の子どもが吐き気と頭痛で病院に受診したんだけれども、聞いてみるとこの災害復旧のボランティアをしていた、どんな仕事をしていたのかというと遺体回収だったというんですね。未成年の子どもたちにボランティアしたいというそういう意欲があって、その協力を求めるときにはやっぱりその業務の内容などについてもしっかりと心遣いしていただきたいなと思うんです。福知山線の脱線事故のときにもありました。救護に当たった人たちが後々フラッシュバックですごく悩むんです。こういったところの対応がもう必要な段階に来ています。ぜひ手当をお願いしたいと思います。いかがでしょう。細川厚生労働大臣。被災された人たちの心のケアというのは、これは本当に大事なことだというふうに考えておりまして、これから中長期の支援の中で心のケアというのがさらに強く要請されるものだというふうに考えております。そこで厚生労働省といたしましては、被災した自治体からも要請も受けまして、各都道府県の協力を得まして、精神科医そして看護師などから構成をされます心のケアチーム、心のケアチームというのを派遣をしているところでございます。こうした心のケアチームというのは、今はこの医療関係の方からの応援が多いわけですけれども、これはまた民間の NPO からもいろいろとまた応援もいただいて、心のケア、これをこのチームをさらに増やしていって、被災地の皆さんの心のケアをしっかり対応させていただきたいというふうに思っております。高貝恵美子君。ありがとうございます。そろそろ時間が参っておりますので、最後にお願いになるかもしれません。この度の災害の被害による被害というのは本当に全国的な被害だと思います。乗り越えていかなければいけません。投げ出すわけにはいきません。みんなの知恵を結集させて、そして多くの方の協力をなんとか喚起していく、そのための行動と情報提供をぜひこれからも引き続きお願いしたいと思います。質問があります。